3分お風呂でしょ、浸かる時間でしょ、3分てか嫌い、お風呂暑いのが嫌いやから基本的にはシャワーだけです。でしかもシャワーもなんかお湯とかあまり好きじゃないから冷ためがいい。トレーニングは週に小さいくしゃみいつも思うんやけどそれ出てるちゃんと何やったっけ、あトレーニング今毎日してます。